劇場に行ったらこんな面白いことがあったっていうのは、まあ僕が今まで一番好きだったエピソードは、片腕ドラゴン見に行った時に、はい、ジミー・ウォングの、はい、あんま面白くなかったんですよ香港映画の。ブルース・リーが来て、その後香港映画いっぱい来たんですよ、アクション映画。ああ、ね、イカレタイガーとかね、全然面白くないんですよもう全然面白くないの。でもう5人のドラゴンとかね、もう全然面白くないんだよ。で片腕ドラゴンもね、刺したら面白くないんだところがチベット僧とかキックボクサー、タイのキックボクサーとか日本の沖縄流の空手とか出てきて、ジミー・ウォングがね、まあ、手をもがれちゃうわけよ、はい、で片腕でそれを修行しながら戦うって言ったけど、後ろに高校生2人がいて、もうめっちゃくちゃツッコミがうまいの。あれみたいなの、クセスゴの千鳥のさ2人がさ突っ込むじゃない、はいはい、クセスゴって、はい、ワイプで、はい、僕なんかも突っ込まれましたよ、マリと出てお嬢さんの前で何やってんの関根さんとかね、ノブとか、ね、そうそうそう、ノブとね、大悟がそれと同じなのよ、後ろで。でバーッ出てくるんですよ、沖縄流って書いてあるわけです。おい沖縄流だってよとか何これとか。でチベットの僧は体を膨らましてどこにも打たれないって言って、で中に風船入ってるんですよ、プシューッと後ろで、おい膨らんでるぜおい膨らんでるぜとか言うのそれ で片手ドラムがこうやって炎の中に手を突っ込んで、石をこうやってガーガーッ、おいこんなの熱いぞお前、できっこねえじゃねえかとかさ、なんだよこれとかさ、ずーっと言ってんのよ。だから1時間半ぐらいだったけど、めっちゃ面白かった映画はつまんないんだけど2人のツッコミがあまりにもすごいんで、僕今でも後悔してんの、はい、渋谷のパンティオンで見て、はい、2人をなんでお茶に誘わなかったのかなかなかのセンスだったんですね。素晴らしいセンス彼らに会いたいよね今でも何してんだろう、僕の後悔ですよね、唯一の映画館でのちょっとお茶でも飲もうよって言ってさ、電話番号でも控えてさ、ずっと付き合えばよかったな。まあ男子だから特に問題ないよね、はいはい、女子だと問題あるけど秀逸だったんですね。あのツッコミは最高だったな真後ろにいたっていうのが良かったですね、はい、またあとはね、あれ見に行ったんですよ、天野くんと2人でね、はい、恐竜のやつ、ピュピュ、はい、ジュラシックパーク3、なぜか天野と行ったんですよ、って言ったらね、前にねカップルがいて、で男が好きなんでしょうね彼女のこと、だから僕らのこう目線の中入るわけですよ。で彼女がここにいるとすると、後ろから見てるとさ、男はずっとまたでずっと見るわけ、こうやって、でうるせえなもうよ、横顔見せるなよと思ってさ、で映画始まったらさ、映画面白いんでさ、全然横向かなかった映画の方が勝った、勝ったすっごかったですよあとね、3匹の侍見に行った時に、はい、リマスター版とか行って、あ、はい、で行ってかかって、僕が待ってたら、僕より5、6歳若い男性が3つぐらい離れた席に来て、腹減ってんのか知らないんだけど、かかってリュック開けてパン食うわけですよ、はい、予告編がさもう始まりそうなのに、パッ、ああ終わったっつったら、また2つ目パッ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 、出ろよって今度ジュースお前ふざけんなよ、うるせえよってバーンと始まったら一切動かなかった、3匹のあまりの面白さに面白かった、俺も気にならなかったってそれとあと僕の隣で寝てたジジイがいるんですよ、親父が、はいはい、でいびきかくの、はい、
でうるさいからさ、足とかバーンって蹴ってさ、そうすると起きるんだけどさ、またってなるから、こう肘でさ、肘で腕をうるせえなって言って、ずっとやってましたよ。だ寝るのはいいんだけどさ、いびきやめてほしいよね。これ来たんですけど、丹波哲郎さんの息子さん、吉高さんって人かな、うん、初めての映画出演が決まった時に丹波さんからアドバイスを受けたそうです。じゃあ丹波さんでやります。相手によって挨拶を変えるな。監督に対しておはようございますという、監督に対しておはようございますというなら、スタッフ全員に対しておはようございますと言え、スタッフにおはようと言うなら監督にもおはようと言えと言ったらしいです。深いですね。深いですね。同じように、はいはい、丹波さん言ってましたよ。俺はな、生意気だったからな、全員に同じ態度を取ったから、上からは生意気だと言われて、はい、下からは下から、言ってましたよ。じゃあもう合ってるんですね。そう、本人が実践したことなんですね、うん、だって203コーチっていう、はい、あの作品で、はい、中台達也さんが主役なんですよ、はい、で丹波さんは先輩なんですよ、うん、で中台、中台お前がナンバー2な、俺がナンバー1、主役の中台さんでしたね。そうでも昔から楽しい面白い先輩なんですって。だからそれもギャグなんですよね。はいはいはい、だから中田さん笑っちゃったんじゃないですか。主役中田達也って書いてあるのに、中田お前ナンバー2、俺がナンバーワンだな。面白いですね。私の本、関根勤の嫌われない法則、2月21日発売でございます。いかに人と付き合うときにうまくこうね、人と付き合っていくっていう、嫌われないっていうかね、好かれる、これいろんな人に読んでいただきたいなと思います。よろしくお願いします。